最近、また、一週間が早く過ぎ去っていく感覚になっています。人生、充実しているわけでもないのに、時間だけが過ぎていき、つまり、年を取るのも早くなるよねという、残念な気持ちです。子供の頃、あんなにあった時間は、どこに行ったのでしょうね。タレントのなすびさんに似ているという、噂の俳優さんは河合克夫さんという人らしい。ちょっと反応遅すぎで、今更って言われそうですけど。なんか、いろいろやっていそうな人ですけど、俳優の仕事としては、大河ドラマ、軍師官兵衛、朝ドラ、あまちゃん、半分、青い、にも出演していたそうです。朝ドラは、見ていたけど、全然覚えていません。印刷所編が終わるまでの出番だと予想していますが、万太郎との師弟関係が面白くなりそうですね。第51話のあらすじです。万太郎は、昼間は大学で研究、夕方からは、大畑の印刷所で仕事に打ち込み、雑誌創刊のための技術を日々磨いていた。できる限りの速さで、寿恵子を迎えに行くために。そんなある日、竹雄が働く店に、寿恵子と高藤がやってくる。高藤家に寿恵子を迎えたい、返事は、舞踏練習会の発足式の日に、という話を聞いてしまった竹雄は、慌てて、万太郎に伝えに行く。